京都の繁華街四条烏丸。ビルが立ち並ぶオフィス街からちょっと覗くと、昔からの古い町屋が連なる路地があります。その路地の一角に、ありました、こちらが竹中木版竹笹堂。木版刷りの技術を今に受け継ぐお店です。刷り師の原田優子さん。刷っている時のリズミカルな動きが楽しいです。その日その瞬間の温度や湿度によってズレが出たり色がうまく出なかったり、刷り師はそれを補正しながら作業を進めるんですね。まあ職人の勘と経験が生かされるっちゅうわけですわ。京都に残る木版画の技術、それはお寺さんと関係があるんですね。経文を複製するのに刷り師が活躍したそうなんですよ。原田さんは大学在学中に竹中木版に弟子入りしはりました。師匠は彼女に光るものを感じていたのでしょう。25歳の時に若くして6代目として指名されたのだとか。彼女は師匠から受け継いだ技術にさらに磨きをかけつつ、素敵な作品を作り続けてはります。心地よさがそこにあるかないかかなと思います。ちゃんと作られたものの力って実はすごく強いと思うんですね。なのでそういうものを作っているという気持ちで一つ一つを大事にしていきたいなとは思ってます。原田さん、刷り師としてだけではなく、実はご自身でデザインも手掛けはるんですね。こういう布巾とかも、もともと木版で起こしたものを布巾にしてもらってます。ヒントとしては日本の古い文化とかも、例えばこれは獅子舞なんですけど、そういうものもありながらもハロウィンもありながら興味があるものは全部モチーフになっていきます。オリジナル作品を手掛けるようになったのは師匠の後押しがあったんやそうですよ。新しいデザインのものを作り出していってるんですけど、そうなってくると木版画以外のお話の依頼とかもあるんですね。あくまで木版画で何ができるかを私たちはずっと模索していって伸ばしていきたいと思ってます。刷りの仕事はやっぱりいきなり入ってできるものではなくて、日々毎日やっててちょっとずつ上達していくものなの で潤沢に仕事があるっていうのが絶対的に必要なことで、趣味でやってるのではないので、潤沢に仕事を埋めるように私たちは頑張ってる。